チャオ、あっちゃんです。今日12月2日の土曜日、今ね、昼3時ちょっと前やねんけども、子供とね、映画を見まして、スーパーモリカーで150円で、2L のみかん、2、4、6個入って150円やったんけど、これ食べながら、で、あと、柿も取ってこよう。見切り品の柿、6個入りで50円やった。これも食べながら、ちょっと洗ってくるわ。これも食べながら、ゆっくり見たいと思います。はい、柿、6個で50円の柿。ヒカルは硬い方が好きやつだからね、これ多分食べるでしょう。はい、で、みかん、こっちの方が硬い。はい、みかん、これで準備完了です。では、カーズクロスロード、吹き替え版、1時間42分の作品、見たいと思います。これね、説明はね、天才レーサーで最強のチャンピオン、ライトニング・マックイーン。しかし、ベテランレーサーの彼を待ち受けていたのは、ハイテクを使った次世代レーサー、ジャック・ストーム、そしてストームとのバトルで焦ったマックイーンは、レースで大事故を起こしてしまう。マックイーンは再びレースに出るため、新たな仲間を狂う。クルーズ・ラミレス、新たな仲間のクルーズ・ラミレスと最新のトレーニングマシンで鍛え始めた。果たしてマックイーンは再びレースに戻れるのかっていう映画ね。はい、ということでね、これ今から見たいと思います。はい、これレンタルでね、420円だったかな。ちょっと待ってね、確か420円やったと思うね。分からへん。で、今から見たら、今買ってんけども、これ48時間レンタル。だから今、再生かけると、再生から48時間何回も見られんねんけどもね。まあ、何回も見ても仕方ないんで、1回だけ見たいと思います。ってことでね、ちょっと、もう早速光はね、柿食べてます。で、みかんを。おっ、酸っぱい。と、準備するものは、マッサージ、日頃の疲れを癒すために。何が疲れたんだって。さっきこけて腰痛いねマッサージしながら映画見たいと思います。では、映画終わったらどんな映画だったよっていう動画あげるかもわかんないです。ではまたね、バイバイ。